カウンセリングの練習をする授業があったんですけど、それで先生が実践して見せてくれた時の衝撃がすごくて、プロってこうなんだって、もう全然友達と会話する感じじゃなくて、もうちゃんとプロの技術を持って雰囲気を持っていらしているところを見て、これが自分でできたらなっていうふうに思ったのがやっぱり一番印象的でした。そうです。まずやっぱり第一に試験の対策があると思うので、この先生の今までの授業の中から傾向とかを見ながら、その分野をちょっと深めていくような勉強の仕方をしています。英語は訳がメインになるので、参考書をひたすら訳す練習をしたりとか、基本的なところはベックでやったような文法とかも使えるので、図書館でちょっと集中して勉強したり、本を借りて参考資料とか借りてやったり、あとは先生の研究室に質問しに行ったり、先生が持っていらっしゃる本を貸し出してもらったりして、臨床心理士を目指して勉強しています。カウンセリングの練習、友達と会話する感じじゃなくて、もうちゃんとプロの技術を持って雰囲気を持っていらしているところを見て、これが自分でできたらなっていうふうに思ったのが、応用する授業があったんですけど、それで先生が実践して見せてくれた時の衝撃がすごくて、プロってこうなんだって、もう全然やっぱり一番印象的でした。そうです。まずやっぱり第一に試験の対策があると思うので、この先生の今までの授業の中から傾向とかを見ながら、その分野をちょっと深めていくような勉強の仕方をしています。英語は訳がメインになるので、参考書をひたすら